続いてはただいま大ヒット上映中の映画ガロレッドレクイエム、そのエンディングテーマを担当するのはこの方。アニソンプラスをご覧の皆さん、こんばんは、影山博之です。一体どんな曲に仕上がっているんでしょうか。ズバリね、ジャムが担当しましたテレビシリーズの主題歌のアコースティックバージョンですね。雨宮監督からもうたっての希望で歌詞を新たなパターンを作りましたね。お世辞かどうかは分かんないですけど、よく影山さんはね、僕にとってのザルバなんでってよくそういう風に言われると、あ、じゃあ明日までに頑張りますみたいな。ガロレッドレクイエム、ただいま全国 3D 上映中です。ぜひ皆さん、劇場でご覧になってください。そして僕が歌っているエンディングテーマもよろしく。アニソンプラス。